あれだけはあのやめてほしいなと思います。僕のところに来て幸せだったのか。でミゲル君をちょっと変えてもらってね。まあペットじゃなくてもご家族でもご友人でもね、大切な方を亡くされた方ってやっぱり見てらっしゃる方にいらっしゃると思う、うん、はい、男三匹の美学でございますけどね、はいはい、今日はですね少しちょっと僕の思い出を振り返りたいと思います、うん、はい、まあ、それと最後にね、うん、映画の話も少し出てくるんですけれども、はいはいはい、数年前にですね僕は家族を亡くしまして、はい、まあ、非常にちょっとこう気持ちの面で辛い思いをしたんですよね、うんうん、でこれ家族っていうのは、はい、ペットの猫、猫さんも猫だったんですよ、うんうん、で僕がねあれ20代ぐらいの時ですかね、はい、当時アルバイトをしてまして、でその帰り道、うん、夜遅い時間でした、うんうんうん、公園でですねこう猫の鳴き声にゃーにゃー聞こえたんです。ほうほう。で、見つけたら子猫2匹いたんですね。いいね、うん、はい、で、この2匹を拾って帰ってきまして、うん、まあ、僕が実家でこう育ててたわけなんですよね。なるほど、はいはい、でその後、まあ、学校も卒業して就職をしてですね、でいろいろあって、まあ、芸能活動ですね、うん、こう俳優としてやってたんですけれども、うん、まあ、当然そういうことをやってますと、はい、この猫ですね、猫ね、実家の親に任せっきりになって、まあ、なるよね、はい、うんうん、で僕も全くもう構えてないような時間もありましたし、うん、はいはい、もう会った時はねもちろんこう、うん、可愛がるけど、ね、可愛がるけど、うん、その猫との過ごす時間っていうのはものすごい少なかったわけですよ、はいはいはい、で、数年前にそれがなくなりまして、うん、なくなって、ね、ものすごい後悔したんですよ ね、 あーねー、本当にこう、うん、愛していたというか、うん、自分の子供のように思ってたんですけれども、うんうん、ただ自分の行動がそれに伴ってなかった、なかったと、ね、まあ、自分がやりたいことをやる上でそれは仕方ないことだといえばそうなんですけれども、まあね、ただええ、うん、猫にとってそれは幸せだったのか、うん、あいつたちは、僕のところに来て幸せだったのか、自問自答を、はい、して、はい、いわゆるペットロスですよね、うん、はい、そして、うん、さらに言えばもう明らかになってるのは彼らが幸せだったかどうかは分からないが、うん、僕が彼らに二度と会えないこともこれはもう事実なんですよ、はいはい、そう考えた時にうーっとこうもうダメだ、もう嫌だというふうに思ってて、本当にね苦しかったんですよね、うん、そんな時にうん、ある映画に出会ったんですね。これがね、ディズニーピクサーの映画なんです、はい、僕あんまりねディズニーピクサーそれまで、トイストーリーとかね、うん、ちょこちょこは見てたんですけども、はい、少し離れてた時期なんですけど、うん、2017年に公開された、うん、リメンバーミーという、あったあった、はいはい、メキシコが舞台の映画なんですよね。見た見た、はい、これに私すごく救われました。お、はい、これははい、そのメキシコでですね、はい、ミゲル君という12歳の少年がいてるんですよ。出てきますね、ええ、はい、で彼の家っていうのは非常に厳格の、うん、厳格な厳しいお家でございます、はい、で、ひょんなことからですね、うん、メキシコのその死者の世界に行ってしまうんですよね、うんうんうん、でそこで帰れなくなってしまう、はい、でどうしようかと思ってる時に、うんうん、ヘクターというですね、まあ、これキーになってくる後々人物なんですけれども、はい、まあ、人物と出会いまして、うん、でいろんな冒険をしていく中で、うん、まあ、いろんなことに出会っていくというような、うん、そんなような映画なんですけれども、はいはい、これの何に救われたかって言いますと、うん、この今言った死者の世界、ここ非常にみんな幸せそうなんですよ、うんうん、楽しそうにみんな過ごしてるんですよね、はい、こっちでねなんかいろんなことあって亡くなった人も、うん、あっちでは楽しそうにしてると、してると、ええ、うんうん、で、ああよかったと、まあ、いわゆる天国ですよね、うん、はい、ところがですミゲル君いろんな冒険の中で、うん、こうじっとしてる人に出会うんです、うん、それをふっと見たらこれが消えていくんですか、消えていきますね、うん、で あれあの人どうなったの、うん、と言うたら、うん、いやあれはねと、あれはここすごく幸せな空間なんだけれども、うんうんうん、その聖者の生きてる僕たち側ですよね、はいはいはい、世界で、うん、例えば写真を飾ってくれてなかったりとか、ええ、記憶から消えてしまったら、うんうん、この死者の幸せな世界からもいなくなるんだって、うん、本当の死を迎えるってことね、本当の死を忘れられた時が本当の死だ、うん、死だと、ですよね、いうことなんですよ、うん、はいはい、あ、なるほどと、うん、ということはですねここで僕救われるのが、うん、僕が、うん、あの亡くなった猫ちゃんのことを思い、はいはいはい、思っていれば、あっちの世界でね幸せなんだよと、うん、映画にねそうやって言われた気がしたんですよね。これねだから今日僕、うん、皆さんに伝えたかったのが、はいはい、まあ、ひょっとしたら、まあ、ペットじゃなくてもご家族でもご友人でもね、うん、大切な方を亡くされた方ってやっぱり見てらっしゃる方にいらっしゃると思うんですよね。そんな中でねこのリメンバーミー、うん、これ
まあ、直訳すると忘れないでなんですよ、はい、忘れなければ、うん、彼らは浮かばれるよと、うん、そういうことをね僕映画からいただいてるのでね、ぜひねちょっとこれ辛い思いしてる方そんなことで、ね、確かに見ていただければなというような、はい、ディズニーのね本当にこう、はい、見やすい作品ですし、うん、もう本当に、そう悲しいばっかりじゃなくて楽しい作品でもございますから、そうですよね、面白かったりしますからね、はい、これからちょっとおすすめしたかったんですよ。いや、はい、僕も本当にあれは見に、はい、劇場まで見に行って劇場はい、行きました、はいはい、でミゲロ君が、はい、僕の知ってるホテマリさんという方がいらっしゃるんだけど、はい、似てるんですよホテマリさんに出てるわみたいなね顔が似てるんですよ本当に、ま、ほんまですか、本当に似てる、ホテマリさんってあの濃い顔してるんですよ、はい、本当にそっくりなんですよ、はい、あ、そんな似てる、僕から言わせれば、はい、でもう一つやっぱりね、はい、確かにこう忘れた瞬間に本当の死がやってくるというね、はい、だからやっぱ思い出したりとか、うん、いつも心にね、はい、その人のことを考えるっていうか、はい、それは大切なことだと思うんだけど、はい、例えばものすごい憎い人がいて、はいはい、でこの人がその死後の世界でも、うん、からも消え去ってほしいと思うぐらい憎い人がいるとするじゃん、はい、でも憎いがゆえにずっと心に残ってるから、うん、そうですね、ずっとその人は死なずにいるんですよ、悪のまま地の世界にいるんですね、そうなんですよ、これがやっぱり強いんですよ、はい、いい人っていうのはね、いい人がゆえにどんどんみんながさ、うん、日々の中から忘れていくんですけど、そうなんですよ、あいつ許されへんってやつもずっと心に残るから、はい、そうですね、ずっと生き続けるというね、このなんか皮肉な面もあるんですよね、あれこのそのジレンマもありますよね、うん、だから本当にこの極悪人とか、はい、もうニュースとかで出てるような、いろんな人を傷つけたようなやつだって、まあ、確かにその理論でいけば生き、うん、生きながらいる、ね、その世界ではね、はい、うん、だからやっぱりこう、記憶に残るということ自体はその死後の世界からしたら非常にいいことなんだろうけど、はいはい、そのいいことをした人の記憶をやっぱり留めるような努力はせんとあかんやろうなと、その世界もルールがあればいいですね、うんうん、いい記憶の人は、うん、残る、悪い記憶の人 はもうバン、もう地獄かなんか、ね、地獄かなんかで釜ゆでんされてる、うん、で悪い記憶が消えたら釜ゆで終わるみたいな、あ、それが一番いいっすよ ね、 それいいですね、うん、それ一番いい、でこれ2はそういう感じの話にしていただいたら、あ、ちょっとスッとしますよね、でミゲル君をちょっと変えてもらってね、あのホテマネさんとは似てないようなキャラにしていただければそれは別に変える、それ先生にとってのは大丈夫、そうそう、あの僕とか僕の周りの人、はい、みんな、はい、あ、似てると思うと思うんですよ、そしたらあれでしょ、あの竹内先生からしたら、うん、全くもうだから、うん、どんだけミゲル君が活躍したりとかしても、はいはい、ホテマレさんやぐらい思っちゃうんですよ、うん、だからあの映画僕も好きな映画なんですよ、面白かったですけど、はい、あのまあ唯一そこがねなんかまあ、まあ、映画に何の落ち度もないないけど、まあ、こちらの方の見方の問題なんですけどもね、はい、やっぱりそれがこう引っかかって、であのホテマレさんも自ら言いますよ、はい、この前僕のやってましたよねっつって、はい、何の話してんのかなと思ったら、はい、リメンバーミーのことなんですよ、あ、もう自分はもう自覚してるからそんな言い方して、あのだから忘れてたのにまた思い出して、僕それで、え、あ、そうか、ミゲロ君か、え、ホテマリさんという方何されてる方なんですか、うん、あ、じゃあなんか、はい、まあそうか、プロフィールを書くことはないかもしれないです、もしかしたら、うん、自分の出演作品にミゲロって書いてる、あ、書く、主演って書いてるかもしれないです、ね、書くかもしれませんね、ひょっとしたらね、まあ、そういうことはちょっと僕の中では思い出してございます。でも確かに、はい、その知り合いがちょっとこうグッとか、まあ、作品には直接ではないんですけど、はい、それ似てるとか、はい、間接的に関わってるせいで、もうだからもうまっすぐ見れないとか、そうなんですよ、ほんでね、特に中学生とかがきついんですよ、中学生とか見に来るでしょ、はい、映画とかで韓国映画とか見てたら、はい、あれお前とも親父やんとかそんなことよう言いよるね、うん、あのまあ確かに似てんねやろな、はいはい、似てるんやろうけど、そんなこと中学生っていうのも大きい声で言いよるからさ、知らんけんねん確かにね、うん、それはあれは、うん、韓国映画とかでも結構感動するようなやつとかハラハラするようなやつ、あるからね、それこそ、先生のこの前の悪夢を見たとか、うん、はいはい、ああいうのとかでもあるじゃないですか、そうそうそう、まあ、あれでちょうど追い詰めていってるところで、そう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 、そうなんです、悪いやつやとか言って、もうちょっとしらけてしまうんであれだけはあのやめてほしいなと思います、そうですね、はい、まあ、それで言うとね、あの、うん、これもう一個だけいいですか、はい、あのシュワちゃん、アーノルド・シュワーズネッカーの、うん、トゥルーライズという映画がありまして、ありました、これすごいアクションで面白い映画なんですけれども、あの奥さんが出てくるんで、出てきますね、で奥さん、まあ、シュワちゃんのちょっとお遊びみたいなんで、うん、騙されて、うん、なんかちょっとセクシーダンスみたいなのさせられるんですよ、うんうん、これあの色っぽいシーンで、はい、当時僕小学校、はい、高学年ぐらいだったから、うん、今日ドキドキするはずなんですよ、はいはい、ただ嫌やったのが顔が結構うちのおかんに似てるんです
ああ、うん、だからあの映画、あのアクションシーン以外はみんな飛ばして見てるんですよね。あ、なるほど、はい、じゃあちょっとハロウィンとか見れないじゃん、あの人がずっとハロウィン出てる。あ、そうですね、早よ得られてくれ、ブギーマンにっていうような。いやいや、あの人は強いから勝つんですよ、はい、ね、ブギーマンに勝つ唯一の、はい、勝たないでほしいですよね、本当は。はい、そんなことで、はい、あの、はい、まあ、引き続き何かこう私のね、うん、近世に触れた映画、はい、紹介していきたいと思います。わかりました。はい、ということでまた明日。It's like a family tree, part of you.